日早朝、ショッピングモール、恒例の季節の変わり目、火災報知器、誤発砲が発生しました。今回で開店以来3度目の誤発砲だと思われます。産業道路が見えませんが、赤色灯の反射やサイレン音から判断すると、多くの消防車が出動してきた様子です。早朝出勤してきた社員さんらしい人が、やばいという雰囲気で駆け込みます。その後ろから消防と警察の署員が、兎然とした表情でついていってました。